皆さんこんにちは、ウルトラチャンネルの内藤でございます。よろしくお願いします。入りづら、次入りづら。しばやじゅぱんです。はい、ということで薬局行ったのよ、この前、うん、なんか、何買おうとしたんだっけな。便秘薬。なんでだよ、便秘じゃないんだよ。普通に何かを買いに行って薬局にレジ横に、うん、ちょっとあるものを見つけたのよ。はいはいはい、はい、それがですね、こちら。はい、読めないんだけど、精神眼かな。はいはいはい、はい、清い心に丸って書いて、これ3000円ぐらい、一粒3000円ぐらい、で、今回ちょっとそれをこう気になって、まだこれもなんか見てないんですけど、一応箱買いしてます。大量に買いました。いくら。これでだから1万ぐらい。こんな感じなんだけど、これ。確かに薬局とかあるわ、こんな感じで。レジ横にあるわ、こういうので、これね、効能効果、はい、需要競争、虚弱体質、肉体疲労、はい、病中病後、胃腸虚弱、食欲不振。まあ、結構俺に当てはまってんだよ。なるほど。胃腸弱いし、俺虚弱体質だし、はいはい、まあ、食欲はあるんですけど、まあ、すぐ下痢になるとか。なるほど。で、これ1眼3000円ぐらいで、これを成人1日2眼飲みます。だから1日6000円使うっていう。富豪すぎるでしょ。で、なんか2眼で、5とか、いろいろ入ってるんですけども、成分が。ゴーって聞いたことないな。まあ、漢方なんですよね、これ。これ何かって調べたんだけど、はい、これ金箔に包まれてるね。それだけで金箔に包まれた高価な漢方薬で、水戸黄門が陰謀の中に入れていたという秘伝の薬らしくて、で、調べたらダウンタウンデラックスで、うん、エグザイルの方も飲んでるみたいな話をしてて、はいはい、ただまあ最初はなんか半分ずつとかちょっとずつ飲んで見るのがいいかなっていうのが書いてあって、今回ちょっとこれを1週間飲み続けたいなと、はいはい、それで体どうなるのかなと思って。なるほどね。だまあ1日1眼ずつぐらい飲んでいきたいなと、はい、ちょっと俺はまあ体が弱いというか、そのYouTube やってるとやっぱストレスとかで体調悪くなんだよね、うん、どうしても。不規則だしね。そうだから、まあもっとそのEXILEメンバーとしてはこれちょっと飲んでどんな効果があるのかなっていう。あ、だってEXILEメンバーツッコミがギャグ漫画みたいなツッコミしてるな。ええー、じゃあまあ開けてみるか。お腹に入ってるのは一緒だと思うんだけど、違うのかな。あ、ちょっと違う、ちょっと違うんかい、これ。あ、ミニサイズなの。ミニサイズなのかな。ちょっとじゃあこっち開けてみます。はい、まずこういう感じのやつです。で、この中に入ってます。あ、その中に入ってます。これを割ると、あ、わ、あ、あ、出ました。なるほど、これです。はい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 、これですよ。金の玉だね、本当に。金の玉、金玉です。やっぱ言うと思った。で、うわぁ、あぁ、3000ですよ。そう、これを、まあ、削ってちょっとずつ飲んでいく。まあ漢方なんで、うん、なんか口の中でまず鳴らしてそれを飲むみたいな。へぇ、書いてありました。あ、一気じゃないんだ。一気じゃないらしい。これをごっくりと飲めないんで、削りつつ飲むみたいな。ねえ、やっぱ匂いもさ、すげえ漢方の匂いするわ。うん、すごい薬っぽい感じの。いや、匂い強い。慣れとかあるから、うん、その慣れる人は慣れるらしいな。うん、飲める、まずいけど飲めるらしいんだけど、うん、まずいって感じる人はもうずっとまずいらしい。ちょっとこれ飲んでみたいと思います。一気、一気、無理だろ。飲む？いや、ちょびっとだけちょっと興味あるな。まあ、こういうの好きでしょ、漢方とか。意外に興味あるんじゃない？体にいいもの好きだ。まあ、なんかチョコみたい、チョコみたい、なんかショコラみたい、うん、ねっちょりしてる。 EXILE の人は、うん、なんかここぞという時に飲んでるらしい。あーい、水でね。これ1日2缶はでかいぞ。いただきます。いただきます。水を？いらん。マジで、うん、すごい。いただきます。うん、あー、あ、そんなに匂くない。香りはちょっとあるけど、土みたいな味しない、なんか。うん、飲んだ、もう飲んだ、飲んだ飲んだ。水なしで、なしで。向いてるじゃん、この企画。効いてきてるかな。嘘だ。ということで、まあちょっと1週間これ飲み続けたらどんな体調の変化があるのか。まあさすがに1日6000円は相当高いんで、まあ半分とか1眼ずつぐらい飲んで、まあ、慣れてきたら2眼とかね。そうだね。これ2眼飲むとでかいんでね。これで体調回復してEXILEメンバーに戻れるか、ガンちゃんしぶちゃんで。ガンちゃんしぶちゃん。ということで1週間後お楽しみください。ウィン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 。ということで、はい、今日ですね、ウームで朝の7時半ぐらいから撮影をしておりますが、あ、そうだね。今も朝の8時半です、うん。こちら飲んでいこうかなと。出た、金の玉。製品の特徴、日水、中国の
ター荘時代の書物なんとかに収録されているとか、なんとかが限定なんとか、まあ、読めないですね。なんでだよ、手でここにちぎってさあ慣れてきたわ。相変わらず強いけどね。飲む。あ、ちょっと飲みながら。いや、これマジでやばいと思う、ね、本当に。ちょっと肌ツヤいいもん。それは気のせいなんだよ、多分。内藤、昨日からちょっと元気だよ言うて、ちょっと元気な感じしない？しない？確かにするでしょ。今日の朝もさ、結構すっきり目覚めてない。確かに。え、これ確かに。スタッフさんもみんな元気だもんね、今日。いや、飲んでないだろ。普通にめちゃくちゃ談笑してんだよ。まあ、まだ1週間ちょっと飲んで、うん、結果、診断したと思う。楽しみだね。もうこんな変化出てる。シワジョコンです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 。こちら、日水精神丸。はい、こちら1週間飲みました。おどうだった？個人的にさ、飲んでて変化を感じた。すごかったです。おこれマジですごい。俺的にはエナジードリンクとか飲むよりマジで体調良くなる、うん、元気になる。具体的にどうなったかっていうと、はい、俺最近原因わかんないんだけど足がめっちゃ疲れるのよ。ツイッターとかでもつぶやいてたんだけど、はいはい、足に俺疲れがくるのね。疲れると、はいはいはい、で朝起きた時とかも足がめっちゃ疲れてるの、足のここの裏とか、まあ、太ももとか、俺最近めっちゃマッサージしてるの自分で。自分で出たの？そう、風呂入った時とかマッサージしたり。自分の中でも原因だけど、その内臓系が悪くて、で血行とか悪くなって足がむくみやすいのかなっていう、あの座り作業とか結構してるから。なるほどね。でそれが原因でなんかテンション上がんなかったり、まあ、疲れてるなみたいな感じだったんだけど、これ飲み始めて、これ飲み始めてから一切なくなったから。マジで一切で、目覚めも良くなった。朝の目覚め、うん、で、その足の疲れがなくなったからかわかんないんだけど、うん、体全体の疲れもそんな感じなくなった。マジで。そう、今までやっぱこの漢方の効能通り、うん、結構なんとなく疲れてたのよ。はいはいはい、はい、まあ、YouTuber 結構そういう人多いと思うんだけど、はいはい、なんとなく原因はないんだけど、風邪とかもなんとなく引いたり、ね、病気って医者に行って病気っていうわけでもないんだけど、なんとなくやる気が出なかったりしたんだけど、これ飲み始めてたら全然違った。マジで。これ案件じゃないよね。案件じゃない。案件でもこんな言わないわ。で、これ本当は2ガンなんだけど、はいはい、1日2つなんだけど、俺だって1日に1ガンからその半分ぐらい頼んで、それでも十分効いてたかな。なるほど。気はして、まあ、これのおかげかどうかって言ったら分かんないんだけど、でも明らかにこれを飲み始めてからその疲れはなくなったかなっていう。素晴らしい。マジで効果てきめんやん。だから本当に元はエグザイルとしては、あー言ってたね、エグザイルの人が飲んでるっても分かるし、うん、そう、だから多分これ飲み続けると思うね。うわマジでまずいけどね、漢方なんで。これはいいです。ということで、ぜひなんかおすすめの、そんなもの飲んでみてくださいみたいなのがあったら、ぜひ全部実験体になるんで書いてみてください。全部飲むんで。ということで、はい、ぜひ皆さんも飲んでみてください。はい、ぜひ皆さん金の玉飲んでみてください。金の玉飲んでみてください。あー、いっちゃった。飲んでみてください。おー、そこまで言うか。したらいいハマりまくり、ここじゃありえないからしがらみ、聞いたらいいかなりやばい、ほらこっちにおいでよ君はのび、嘘まみれで品がない、ただ過ごす毎日はいい、楽しい悲しい虚しいじゃない、やっぱり Follow me サパリやばいジャパニー。